はい、毎度。ちょっと見とってくださいね。これ、これでね、ちょっと改善されると思うんですけどね。なんか詰まってますね。これね、今エア入れるんですよ。ここからね。ここからこうやって。ね、これもうペラペラなんですよね。移しにく。ペラペラ。これ軽いですよ。いきますよ。いきます。もうこんだけしか出ないですよ。こんな。動けない。ちょっとだけ。これがどんだけ変わるかね。やってみたいと思います。これです。やります。